はい、どうも、トーバです。今回買ってきたのはこちらですね。はい、プリパラのサイン色紙コレクション3なんですね。はい。店に置いたのを見て、まず衝動買いしてしまいましたね。で、値段見ないまま、箱買ったんですけど、店頭にある分だけ。値段見ないでレジ行ったら、結構な値段したんで、ちょっとビビりましたね。1個300円くらいかな。はい。ちょっとビビりました。はい。プリパラはね、アニメは見てるんですけど、ゲームの方はちょっとやってないんですよね。はい。狙いはとりあえずそうですね、書き下ろしの3種かな。全14種で、ラインナップはこんな感じですね。はい。狙いは書き下ろしの3種、特にこのガルマゲドンが欲しいですね。はい。というわけで、早速開けていきましょうか。お、大体わかった。もうすでに。おい。で、なんか、ガムか。ああ、これガムか。はいはい。で、あ、ここにチケット書いてるんだね。はい。出ました。これなんだっけ、名前。もう名前が最近覚えられなくてね、知ってるのに。あ、そうだ、アロマ、アロマ。はい、アロマは結構好きなキャラクターです。キャラクターですね。好きなキャラクターなのに名前が思い出せないという。これ確か新キャラかな。いちいち後ろを確認するという。あ、カノか。はい。カノって妹だっけ、確かラーラの。もうほんと曖昧。お、はい、ラーラですね。お、これ書き押したの？はいはい。かしこま。はい。うわ。はい、ダブりました。ラーラです。はい。ドロシー、ドロシーも結構好きだな。はい。つうか結構ドロシー好きですね、あの性格が。はい。新キャラですね、また。ジュノン。はい。ウーガルマゲドン来い。残念。しかし書き下ろしですね。トライアングルだっけ？はい。かわいい、かわいい。あと2つか。あ、ラストか。 おお、マジか。うわ、ラスト。ガルマゲドンじゃねえな、これ。みかんでしたね。残念。ガルマゲドンは引けず。はい。みかん。なんだっけ。トライアングル。レトロシー。ジュノン。どうしよう。まあいいや。もう全然名前覚えらんね、俺。これがダブリ、これだけダブリか。で、アロマですね。まあ、この2枚が揃ったんで、まあまあかな。まあまあか。なんですね。はい。まあ、開封度は上げないと思うんですけど、また買ってきたら
開けようかなと。なかなか人気があるみたいでね、うん、はい、残念。というわけで今回は以上でしたね。はい、ご視聴ありがとうございました。では。